芸で食っていきます。よし、コントをして食べ物をもらうという新企画、これを始めよう。いや、芸で食べるってそういうことじゃないんですね。キャム TV シリーズ第2弾、旗を作ろう。これから毎週新作コント。もう嫌や、もう言わんかったよかった。まあ、どこやろうかという、まずそういう疑問をお持ちだと思います。この中に、その理由が書いてありますので、先にもうこれ読ませていただきます。やってきました、学祭シーズン。おはよう高谷君。新シリーズ岡山といえば〇〇始まったばかりで、なんなんですが、今回出前コントリクエスト第8弾、なんと出前コントリクエスト2回目の、就実大学、就実短期大学お笑い研究部の皆さん、しかも当日は第48回就実大学、就実短期大学なでしこ祭ネクストイノベーターズ、うむ、期待値大、どうする高谷くん、過去ということで、キャンパス内、所狭しと駆け巡り、いろはのいお笑い研究部さんの宣伝から盛り上げて、なでしこ祭一の目玉にしておいで、これはこれは責任重大ですぞ。ね、本日の晴天。いや、晴天じゃないんですよね。で、晴天じゃないっていうので、この中で撮らせてもらってるんですけども、まずそれよりもね、今日学祭当日じゃないんですよ。あ、来てくださってありがとうございました。いや、ありがとうございますなんですけど、まあちょっと疑問がまず一つ。お、今日当日ちゃいますよね。あ、今日はね、あの準備の日。準備の日ですよね、今日。なんで来たの？いやいやいや、いや今日来いって言われたんですよ。あ、じゃああれだ、編集長から聞いてないかな、準備から、よかったら手伝ってもらえるみたいな話があったんで、普通に来てくれたんだ。いや、そうやなと思ったんですけど、やっぱそうですか。そうですって、本当で助かりますわ、来てくれて。完全な雑用やん、もう。本当に来てくれると思わなかったから。僕、何すれば。あ、じゃあね、あと、うちの部長がいますから。あ、はい、あ、部長、しくん。はい、はい。じゃあ、あとは彼の指示。あ、え、あ、はい、え、この前おられなかったの？おらんかったの？あ、はい、いませんでした。あ、そう。あ、部長あの時おらんかったの？はじめまして。はじめまして。あ、部長ちょっと映ってないから、ちょっと映ってから。で、どうすればいいの？どうすればいいの？ちょっとじゃあ、舞台の手伝いがあるので、ちょっとこちらにご案内したいと思います。お願いします。はい、すごい、なんかスタッフみたいになってる。よろしくお願いします。はい、これ、2人だ、するの2人だ。はい、タカさん来てくれて助かりました、本当に。ちょっと待って、ちょっと部長、ちょっと待って。はい、何か。2人ですよ。2人ですよ。いや、これめっちゃ、これ途方もないけど、俺これ手伝っとるけど、これ何しとるんか全然分からへんし。それ完成？はい、ちょっと見えます。これなん？ここ3階よな。そうです、3階です。人通るの？じゃあ、高橋さん、人を呼び込んできますか？え、これ人来んやろ、ここ3階やで。だから、高橋さん、ぜひ力を貸してください。集客力アップでお願いします。なんかめっちゃ面白くなってきたわ。部長のことめっちゃ好きになってきたわ。ありがとうございます。
諦めます倒れたもん部長部長何それ僕の目断でダメですねってこんだけ作ってダメですねってどういうことよいやいいじゃんこれで、ね、別に隠れたらいいんやろいや僕としてはここの隙間埋めたいんですちょっとこだわ変なこだわりがありますから何やそのこだわり一応紹介しとこうかあの 部員が来てます来てくれましたいやピースじゃないわすいませんいやちょっと目立ちたがりや遅い遅いすいません来るのが遅い俺ら2人でこれ作ったからすいません完成しましたどうぞ遅くんの完成したよもう当日よろしくねはい完成って言うた後に部長隙間を埋めようとしてますやっぱり気になっとったですねそれあんま関係ないと思うけどな中西先生言ってませんあのきっちりしなさいって言ってますからねもうそれを僕やっぱ決めさないといやいやこれ着させられたけど、はい、どういうこと？いや、 やっぱ宣伝していただきたいね、身内しかいないですから今ちょうどカウカウさんがな、はい、学祭でやっとるけど、はい、しかもそのカウカウさんがやっとるそばでこんな宣伝活動とかめっちゃやりにくいしもう絶対俺の方見る人おるかこんな格好しても見えんぞ多分大丈夫ですまはい、まあ、頑張るわはいこの3階に来てくださいよろしくお願いいたしますお願いしますお願いしますありがとうございます早くしていただきますまあ、今僕は毎週いろんなところにこの旗と、このカメラを、ね、自分で編集して毎週動画をアップさせていただいています。で毎週このアポなしで道の駅とかに行くんですけどもいつもはその拒否されたり、なんやこいつはと、そういった不審な目で見られたりして、それでも何とかしてやっていこうとしてやってるんで、今日は、すごく、やりやすいなと思ったんですけども、まあ、逆にすごい緊張してるいやこんなに最初から見られるってことあんまりないんでね、まあ、いつもこういうふうに通り過ぎとる人にちょっと待ってくださいコントさせてくださいっていうことでいつもやってるんですけどもこういうふうに最初から見られるってすごい緊張しますちょっとこんなというわけで
どうも見ていただいてありがとうございます。あ、いいんですか。ありがとうございます。あめちゃんいただきました。ありがとうございます。広島のお土産です。あ、広島のお土産いただきました。ここ岡山なのに。広島岡山、うん、あ、そうなの。キムチが広島なんです。あ、そうなの、はい、へえ、ありがとうございます。いいんですか、はい、ありがとうございます。いただきました。僕の大好きなプッチョでございます。なんで僕がおらんなってです。なんで、いや、ちょっと俺なんでワンピース好きなの知っとるの。あそこのコンビニで私なんかそれ現実を知るとなんかシュンとなる感じがする。おまけのキーホルダーいただいといたんで。マジ、いや、お前やこれ、おまけあんのにそれだけいただいた。あれやん、ビックリマンチョコのシールだけ集めるタイプのやつ。ありがとうございます。あの、これカメラ映ってないんですけども、いろいろもらったんです。ベイクドチーズケーキ、カム、飴、そしてこれもいただいたんですよね。ちょっと小さいお子さんがね、ちょっと帰ってしまったから映ってほしかったんですけどね。ちょっともう、たこ焼き俺一番好きなやつやん。やった、嬉しい。面白かった。ほんま？タカヤっていう名前覚えといてください。大きくなる頃には絶対有名になるよ。ありがとうございます。綺麗色。はい、ね、今日は2人でコントしたのな。俺あっちの方が好きやったの、漫才。漫才絶対おもろかった。写真の差し入れが。え、なんか。さらっとこれ誰から、誰から分かんないです、粋な子がですよ、ね、ちょっと待って、部長が、これありがとうございます。さらっと、何その感じ。今の映りましたかね、映ったかな、今の。分かんないです。なんかスッと俺じゃなくて部長に渡してなんか俺に届いたみたいな。もう間接的にラブレターが届いたみたいな。そんな気持ちでございます。おー、マジでやった。ありがとうございます。どっちでもいい、ほんまに。じゃあ、洋なしソルティで。ありがとうございます。ジュース払いってお金払いに行かなあかんのか。どこに行けばいいか分からへんわ。いやー、ほんまに。おっぽ絶対に細いやん、これに対しても。これインクが出るかもわかんないですね。ありがとうございます。はい、飾ります。終わりの言葉です。京都の秋の夕暮れはコートなしでは寒いくらいで、丘の上の下宿屋はいつも震えていました。僕は誰かの笑い顔が見られることより、うつむき加減の彼を見つけたかったんです。湯飲み茶碗にお湯をいっぱい入れてくれて、そこの角砂糖でもかじったらって言ってくれました。香川亮、下宿屋より、という歌が30年ほど前に、キャベツばかりをかじっていたあの頃、このおじさんもまた日々の面白みに、お金はなくとも時間だけはふんだんにあった、物憂げなしかし充実した日々。時は移り、今となってもやはりどこか懐かしく温かく、いつまでもどこまでもなんてなって。この終わりの言葉を誰かと一緒にするの初めてなんやけど、どう思いますか。聞いてなかった。これを聞いて、これは編集長が書いとるんやけど、はい、あのいつも俺がどこ行けっていうのを指示する、はいはい、なんかあのいつもなんかどっかの言葉を抜粋してメッセージをくれる。まあでも今回はなんかちょっとあれですね。物思いに受け取るというか、昔を懐かしんどる感じかな。まあだから。それぐらいあの若い頃は貴重やぞということでしょうね。はい、サブTV見てね。何勝手に終わりやと思って終わらせないでください。
好き嫌いのはっきりしている天気予報士。それでは各地の天気予報を発表していきます。北海道全域で晴れ、東北地方に行きます。青森県晴れ、岩手県晴れ、宮城県晴れ、秋田県晴れ、後曇り。山形県晴れ、福島県晴れ。関東地方に移ります。茨城県晴れ、栃木県曇り、群馬県晴れ、後曇り。埼玉県晴れ、千葉県曇り、東京都曇り、神奈川県曇り、のち晴れ。中部地方に移ります。新潟県曇り、富山県曇り、石川県曇り、福井県曇り、時々雨。山梨県曇り、時々雨。時々やけど雨。で長野県曇り、のち雨。後には雨よ。岐阜県曇り、後雨。静岡県雨、後曇り。愛知県雨、もうところにより曇り。ああもうどこよ曇りのとこ、どこよ曇りのとこ。近畿地方に移ります。嘘やろ嘘やろ、一番山場のところでそれするめっちゃやりにくいやん。どうしてくれるんよ。すいません。ええよ、どっちかというとこっちの方が受け取ったしな。中部地方、愛知県、雨、ところにより曇り。同じこと言うてます。ところってどこやん、もう惜しいな。近畿地方に移ります。晴れ、あ、兵庫県だけ曇りです。中国地方、鳥取県雨。あれ、しまった、あかん、準備する雨の準備してなかった、しまった、雨の準備してなかったから喜びが、うわマジで。島根県雨。山口県雨。岡山県は晴れか。まあ、いやでもそんな甘くないっていうのは分かった。まあ、晴れの国みたいのもあるしな。広島県晴れ、あ、あれやね、上の方ね。鳥取、島根、山口ね。で岡山、広島なんだね。ってことは四国地方は、徳島県雨。なんで、なんで、雨やろ、ほんで晴れやの、ええー、のええの。よし、香川県雨、愛媛県雨、高知県雨、ところにより曇り。ところってどこやねん、ところってどこやねん、もう惜しい。九州地方に移ります。福岡県晴れ、佐賀県雨、長崎県晴れ、熊本県雨、大分県晴れ、宮崎県雨、鹿児島県雨。なんか一つ得した気分に。最後です、最後ね。沖縄県曇り。どうもありがとうございました。